でもナイツフライゴと玉ねぎはあるか。いろんなスパイスが入ったの。肉は大国肉にしよう。さて、今日はカレー専門店やらったことあるけど、突き継ぐのはやっぱ家のカレー。まずは玉ねぎを入れたったら、大国肉、じゃがいも、人参を炒めていく。